バドミントンの日本代表選手たちがロンドンオリンピック出場を目指す試合が始まるのを前に記者会見し、ミックスダブルスの塩田玲子選手が震災の被災者の励みになるような活躍をしたいと抱負を話しました。ミックスダブルスの塩田選手、女子ダブルスの末綱聡子選手と前田美幸選手、ロンドンオリンピックの出場権は来月からの1年間の国際大会の成績で争われ、代表チームは強化合宿に入っています。塩田選手などの呼びかけで、選手たちはユニフォームに被災地を励ますワッペンをつけて大会に挑みます。震災を受けて、自分に何ができるのか、アスリートとして何ができるのかって考えた時に、とにかく今は競技に集中して自分の活躍が少しでも被災された方々の励みになるようにしっかり戦っていきたいと思います。